朝のくすぶってでも歩いてみよう。通勤ですか？あなたも？あ、ちょうどいい。乗っちゃおう。通勤時間だからちょっと混んでるかな。ちょっと行ってみたいところがあるんだよね。ボタンを押してと。はい、到着。昨日ペーターさんと降りた停留所、マーケット広場って名前だったね。マーケットといえば当然市場があるはず。おはようございます。初めての町の市場って楽しいんだよね。何があるかな。それではオープン。おお、明るい市場。銀川のすぐ横にあるのがフルクトハレ。300年以上前からある市場。